今回はリクエストがあったので水泳のクイックターンのコツについて解説していきたいと思います。水泳におけるクイックターンのやり方を詳しく紹介していきます。水泳においてクイックターンを使う種目はクロールと背泳ぎです。クイックターンの基本のやり方は、壁付近で体を回転させて向きを変え、壁に足をつけて蹴るというやり方です。クロールのクイックターンには水泳初心者向けの一般的なやり方と、水泳大会などで記録向上や上位を目指す水泳上級者向けのやり方があります。この2つのそれぞれを紹介していきます。背泳ぎのクイックターンのやり方は、水泳のルール上ターンの前後の動作に少しコツがいりますが、クロールのクイックターンの応用であるということができるため、まずはクロールのクイックターンのやり方をマスターしてから練習していきましょう。そうすると効率的に練習ができます。水泳上級者でよりクイックターンの動作を速くしたい場合、気をつけの姿勢を作ってから回るよりも、クロールのストロークの流れでそのまま回った方が速く回ることができます。ストロークの流れで回るとはどういうことかというと、壁付近まで来たら最後のワンストロークを終えて、水面上にある手を入水させるのと同時に頭を下げ、体の回転を始めるということです。この方法ではストロークの勢いのままクイックターンへと入っていくことができるため、気をつけの状態を作ってからのターンよりスピードを緩めることなくターンをすることができます。水泳のクイックターンのやり方、練習方法を7つにまとめました。それではこのまとめをどうぞ。1、水泳で回る動作の練習方法。壁付近で回る動作の練習方法。壁に足をつける練習方法。回りながらひねる練習。気をつけながらターンの練習。ストロークの流れで回る練習。一連の動作の反復練習。これまでまとめて紹介してきましたが、水泳のクイックターンは自分でイメージトレーニングをしたり、上手な人のを見たり、自分で感覚を掴んで実際にやってマスターしていくしかありません。ということで、この夏チャレンジしたい方はどんどん自分で練習をしに行くのみです。それではマハロー。